オープニング花火は長野県信州演歌工業株式会社がお届けしました。夜空いっぱいに広がる光と音の共演、皆様の心にもしっかりと届いていることでしょう。まさに最高の幕開けです。ありがとうございました。それでは花火競技に移らせていただきます。まずこの大会は競技会形式で行われます。もちろん見るだ